こんにちは、隙間のリリーです。メレ読むためのハワイ語ミニ講座、よろしくお願いします。今日は方向詞イホとアエのお話をしたいと思います。早速、どんな風に使われるのか、例文を挙げてお話ししたいと思います。イホは下向き、アエは上向きの方向を表す方向詞なんですけれども、ヘレイホというと下る、ヘレアエというと登るという意味もあるんですが、アエの上向きというのは単に物理的に上ということだけではなくってアップデート更新するっていうような意味もあるんですね。ということは単に上向き上に進むということではなくって未来に一歩進むっていう意味合いもあるので、ヘレアエというと進む、上とは限らない一歩踏み出すっていう意味があるんですね。そんな風に微妙なニュアンスを表現する方向詞なんですけれども、イホの方は下というだけではなくって、その話し手の下、話し手のが存在するその部分にストンと落ちるっていうような意味合いもあって、そこから誰々自身、私自身、あなた自身っていうような英語でいうところのセルフにあたるような意味合いがあったりするのもイホなんですね。そんな風に使われるイホの例をメレのフレーズでご説明してみたいと思います。これはノホパイパイの1番の歌詞なんですけれども、ポポイホアウエメハナホニャネオウエッセイクーポリ。寒いな、なんか寂しいなと思って丸くなってこう温まろうと思ってたら、急にこうイクーポリ、心の中にスイーティー、なんかこう愛すべき人のイメージがむくむくっと湧き上がってきたんだって、そんな意味の歌詞ですけれども、ププエがこう丸々っていう意味で、このイホに私自身っていう意味があるんですね。合う、私がこうギュッとこう自分自身を自分で温めるって感じですね。エメハナ、温めるために丸まったっていう、そんな私自身っていう意味合いが表現されているのがイホです。この場合は下というよりも、下といえば下なんですけど、その話し手が存在するその場所にストンと落ちる感じがあるかなと思います。こんな風にどんな風に使われているかで考えてみないとなかなか理解しがたい方向詞なんですけれども、そこのところが分かってくると目での情景が思い浮かぶ、そんな手がかりにもなると思うんですね。何度もご説明している方向詞ですけれども、時々例を挙げて微妙なニュアンスをお話ししていけたらいいなと思っています。メディアムためのハワイ語ミニ講座終わります。